ウンドは残り時間1分。いやちょっとで先手で動き先手でいいよめちゃくちゃいいよ残り時間30分。残り時間10秒。第1ラウンド終了です。ラウンド2。
残り時間10秒。第2ラウンド終了です。ラウンド3ラストラウンド。赤コーナー、フェル選手、攻撃が2球当たりました。再開します。攻撃により警告が与えられました。再開します。残り時間30秒。残り時間10秒。判定結果をお伝えします。ジャッジ淡井30対29、青リアナ。ジャッジ石田が30対29、青リアナ。ジャッジ石田が30対28、青リアナの獲得でございます。勝者アウトはヒーローです。
ましたリアナ選手には LNF 西日本9をとしました本部長に認定証が贈呈されます。認定証、リアナ殿、以前は名馬厚引き王座決定戦において本田選手と試合を行い勝利を得ましたので、よってここにミネルヴァ厚引きを新チャンピオンたることを認定いたします。令和8年225日新潟県高知県です。続きましてゲームは竹越様よりチャンピオンベルトが贈呈されます。続きまして株式会社 IBM 代表としてまれる伊藤康輝様より勝利者トロフィーが贈呈されます。皆様大きな拍手をお願いいたします。さあこの試合の結果勝ちましたリアナ選手がメンバーアトム級暫定王座に輝きました。皆様大きな拍手をお願いいたします。